が違えばその演じる人生も変わってくるので、毎回ゼロからスタートするっていうイメージがすごく僕の中で多いんですね。で、一個だけやっぱりあるのは、こうその役になるとかっていうよりかは、もう寄り添っていくとい こう役とウィンと一緒にこう生きていくっていう感覚が最近は強いのかなってすごく感じてます。まあ、これを撮った時も去年の11月だったので、また感覚また変わっていまして、ちょうどミュージカルをやりながら、それこそ自分から本当にほぼ自分の中にない役を やっているので、そういう風になってくると、なんか本当どこから手つけていいのかわからないという状態から、まあ脚本を読み込んで、あとは自分の人生の中の引き出しをこう織り交ぜながらっていう、まあ、ごくごく普通なんですかね。なんかそんな変わったことって特にはないです。まあちょっと形から入ることとかもするので、なんか普段からなんかその今やってる役だったらなんかネイルつけてみたりとか、こうビューラーとかでこう眉毛やってみたりとかっていう、なんかそういう普段の生活の中にその取り入れてみるということはやったりします。はい。まあ、車はもう好きですし、自分でも運転をするので、まあ、基本的にその車に対する抵抗感というよりかは、むしろ興味がある方の方が強かったので、まあ、その純粋に、まあ、ラリーもすごくこうしているっていう設定ではなかったので、なんか本当に一番最初にラリーカーに出会った時の気持ちを大事にしながら、その感覚をこう覚えておいて、実際その撮る時とかにその感覚を思い出しながらやっていくっていう感覚でしたね。まあ、今回は結構脚本も役者を目指してるキャラクターだったりとかっていうので、まあ自分とリンクしやすいところってすごく多かったので、まあ脚本に描かれてないその北村大河君というそのキャラクターのバックボーンだったりっていうのを自分の中でこう書き出して、だけどその中になんか自然とウィンの過去がちょっと織り交ざってたりとかしながら、こう役の人生を作っていくっていう、それこそ本当にウィンとその北村大河君っていうキャラクターのその狭間でこう生きているっていう感覚があったのかなって自分で上がりを見ると感じます。まあ、そもそもマニュアルの免許を持ってるんですけど、マニュアル車に乗る機会ってほぼなかったので、なんか久々にこうマニュアル車の運転っていうのはやっぱりワクワクしますね。こうもちろんこう公道ではない敷地内で、本当になんか1メートルにも満たないぐらいの距離をこう一瞬なんか動かすっていうのをやらせてもらったんですけど、まあ、あの時の感覚とかっていうのを思い出しながら、あとペダル操作とかっていうのもプロの方に現場でこうついてくれてたりしていたので、まあ、その場でこう教わりながら、まあ、体を動かすことは得意な方なんで、なんか覚えるのも早いんですよね僕は。まあ、普段車運転してるっていうのもあって、そうですね、なんかそこは本当にワクワクしながらやってました。はい、そうですね、まあ、まず深川さんは、まあ、一番の僕の新パートナーに、新パートナーだったので、まあ、コミュニケーション取ることも多かったんですけれども、なんかまあそもそも同い年だっていうこともあって、もう最初のなんか変なぎこちない壁とかもなく、まあ、ご本人もすごく気さくな方で、なんかもうただただ真面目に、すごい真面目なんですよね。でも真面目な人って僕すごい好きで、なんかひたむきにやってるのはこっちも頑張ろうって純粋になれるし、なんか2人でこうシーンをこうなんていうんですかね、セリフを作品を通してこう会話していくっていう感覚がすごくこの作品で生まれていたので、それがまあその大河と美穂というキャラクターにもそのまま生きたのかなっていうのはすごく、逆を言えばすごく感謝してます。それはそういうこともあり、僕がアドリブを投げてもちゃんと返ってくるとかっていうのもあったので、なんか純粋に楽しかったです。はい、という中で、あとはそうですね、竹内力さんはやっぱりこう、まあ、本当個性の塊って言いますかもう本当に何て言うんですかね、すごくエネルギッシュな方ですし、だけどこう自分だけがこうエネルギッシュっていうよりかは、なんか見えないところで周りをこうすごい引っ張り上げてくれるんですよ。ですっごい現場でも、もちろん力さんですよ、だけどこうスタッフがなんか重いのとか持ってたりすると、あよ持つからってこうやってくださったりとか、なんかそういうの見てると、あなんか本当に
人間力って本当に大事だなっていう、それが役者としてもちゃんと生きてくるものなんだなっていうのを改めてこう、感じる瞬間たくさんありました。とやっぱこう日を重ねるとみんなこうやっぱり人間ですから疲れも溜まってきますし、ただリキさんがいるとなんかこう見えない何かがこうパワーを与えてくれるって言いますか、よし頑張ろうってこうどっかで体の奥底でこう湧き立つものがあるっていう感覚ですかね。うまく言葉でちょっと表現できないんですけど、それがすごくあったのはなんか不思議な力の持ち主なんだなっていうのはすごく感じました。あとやっぱこの西村さん、そこ前に僕10年以上前に1回共演したことあるんですけれども、まあ、その時も同じシーンほんとちょっとしかなくて、まあ、今回もそんながっつりはなかったんですけど、まあ、回想のシーンのところでお父さんと無心の本当に本番前になんかささっと一言だけこう言ってくださって、それがこうした方がいいとかそういう分かりやすいものじゃなくて本当にちょっとしたヒントをポンポンとこう投げてくれて、まあ、それはあんまり僕は言いたくないからあれですけどなんか それを聞いた時にあなるほどこれだ行きましょうみたいなすごいスッて入れたんで、もうさすがだなっていうもう本当に一言でしたね。本来だったら多分皆さんもこう、うん、ご飯食べにおいでよぐらいの勢いのこう温かさはあったんですけど、まあ、もちろんできないですし、その現場にケータリングっていうものも出せなかったので、なんか本当にだけどそんな中でもこう地元の方々のこうちょっと離れたとかがマスク越しにこうきっと笑ってるんだなっていうのがすごい伝わってきたりとか、なんか畑一個挟んで頑張ってみたいな感じで手を振ってくれたりとかで見ると、あこうやってこういう時期に他県で東京から続々乗り込んできて撮影するっていうこと自体をこう心よく受け入れてくれたってこと自体がすごく嬉しかったですね。それはなのでそういうこともあったり、まあもちろんちょっと話すこととかもあったんですけど、それこそ家を貸してくれた家この何ですか大河の実家はもう本当にリアルにそこに住んでる、方で、そのおじいちゃんがこう来て、蓮くんさ将来ミャンマーの大統領になりなよって言われて頼むよって言われて、ああはいっつってそういう話をこうしてくるっていうぐらいこうフランクさがあって本当に純粋にすごくそうですね、人と人とのつながりってこんなにもなんか他の他のものにこう代々できない温かみってやっぱり結局人と人のつながりなんだなってのを現場で感じて、そこでパワーもらいながら撮影してました。人間が作った乗り物を人間が操作して、それでなんかこう夢を与えたりとかしていく中で、このラリーを通してラリーと人生をこうかけてるっていうところは、先ほどもなんかこう主催してくれた記者さんの方がおっしゃってたのが面白いなと思ったのが、本当にラリーと人生をこうかけてるっていうのがすごくなんか印象深くてなんか素敵でしたっていうことをおっしゃってて、まさにその通りで、なんか僕ら人間が作ったものが人間の人生の中に本当はこうたくさん影響されていくし、それを使うとかそれを使って何かを得るってだけじゃなく、これ自体が僕の人生に何かこうまた教訓として与えてくれたりとかすることっていうのをまさしく今回のこの映画では描かれてるんじゃないかなというのはすごく感じています。だからこうもちろん車自体 その乗り物が好きでラリーが好きでということで、純粋なこう何て言うんですか、そういう気持ちで見てもいい、そういう気持ちはあって、それで見に来られる方も多いと思うんですけれども、その中でもあそういえばラリーでこういうことでこうやって人とこうやってつながってこういうものがこうあってっていうのを改めてこう再認識できる場を与えてくれたのは、やっぱりこのラリーってものだからこそ改めてこう与えてくれたことじゃないかなと思ってます。なんか本当に加藤さんがこの映画のために書き下ろしてくれたっていうこともあって、初めて聞いたのは
その完成披露試写会、あ、完成披露試写会、初号試写って聞いたんですけど、本当にあの風景といい、このラリーへのこの高揚感といい、なんか壮大なところが全部こう盛り込まれている楽曲で、というのと同時に、加藤ミリアそっち行ったかみたいなこともこうなんか一アーティストとしてのこうなんか加藤ミリアさんのこのなんていうんですか、振れ幅の大きさって言いますか、ということも感じさせられ、なんか本当に純粋にこうマッチ度がすごく高くてびっくりしました、はい。まあ、そうですね、僕にとっての転機、役者人生で言ったらやっぱりレディープレイヤー1、うん、にこう出演が決まった時がやっぱ一番の転機だったんじゃないか、まあ、公開されてからですね、うん、がやっぱ一番の転機だったんじゃないかなって思ってます。こうちゃんと、まあ、やっとこう表に出れたっていう感覚ですね、うん、っていうのと同時に、まあ、それもあったんですけども、それよりもなんかこうそれを、まあ、ずっとお芝居も好きだし歌も好きだしっていう中で僕はやっていて、まあ、お前がオーディション受けて受かれば出る、まあ、落ちることもたくさんあったりとか、まあ、それこそそれがキャラクターのそのオーディションの、のところでこうちゃんとリンクされていたりとかっていう、その昔のそういう過去が、まあ、今でも全然オーディション落ちること全然あるんですけどなんかまあその時の感覚っていうのがやっぱ近かったのかなっていうのもあり、まあ、僕自身もそうやってやっていきながらも、もうこの世界って俺向いてるのか向いてないのかな、どっちなんだろうみたいなこう悩む時もたくさんあったんですけど、なんかレディプレイの時に、あ、俺ってこの世界にいていいんだっていうふうにこう言われたような気がして、なんかそういうところに悩むっていうよりかは、とりあえずもう本当に簡単なことって言い方はあれなんですけど、本当に純粋なことなんですけど、もう目の前にあることを一生懸命ただ真面目にやれば後々なんか絶対ついてくるし、見てる人も見てるしっていうことをちゃんと信じることができたっていうか、そういうそこですかね。だからターニングポイントは、そうですね、まあ、新たなものと出会うことが多い仕事柄でもありますので、常に挑戦という言葉からは離れられない日々が続いているんですけれども、まあ、それはそれですごく素敵なことですし、ありがたいことだなと思うんですが、まあ、今後長い目で見たときに、僕がもっと年齢を重ねていったときに、なんか本当に子供たちに夢を与えられるような活動をしたいなって思ってます、うん、それはもちろん自分がやりたいエンターテインメントを通してもそうなんですけれども、もっと直接的に何かこう子供たちが夢見れるような環境作りだったりとかということに、なんかそういう活動も自分の中でしていけたらしたいなって思います、まあ、もちろん海外作品とかもすごくいろいろ挑戦していきたいっていうのは常に思ってることではあるんですけど、うん、そのハリウッドにアジア人がこう主演を張ることがこう増えてるっていうのは、同じアジア人としてすごく誇り高いし、そこにも自分の名を連ねたいなっていう気持ちは常にあります、うん。